時刻は1時になりました。中川家ザラジオショーのお時間です。まずは気象に関する情報をまとめてお伝えします。台風10号とその影響について最新情報を日本気象協会の戸田さんに伺います。戸田さん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。まずは台風10号現在の位置と勢力について教えてください。はい、台風10号は今日正午現在、九州北部大分県国東市の北東の海上にありまして、北東へ進んでいます。で、暴風域はすでにもう伴っていないんですけれども、それでも周辺の地域では沿岸を中心に強い風が吹いている状況です。で、台風は今夜から明日31日土曜日にかけて四国へ進んだ後、あさって9月1日日曜日には近畿地方へ向かって熱帯低気圧に変わって、その後東日本方面へ進むことが予想されています。この台風周辺の暖かく湿った空気が流れ込んでいる影響で、関東地方にもすでに影響が大きく出ていますけれども、はい、動きが遅いことが特徴のこの台風10号、はい、今後の関東への影響いかがでしょうか。はい、関東地方に台風として近づくことはもうない見込みなんですけれども、はい、おっしゃる通り大雨には警戒が必要なんですね。で、すでに昨日の午後から今日の午前にかけて関東南部の広い範囲で雨足が強まりました。で、目黒川で氾濫危険情報が発表されるなど川が増水していますし、土砂災害の危険度の高まっているところもあります。で、この後もですね、しばらくこれから来週の初め頃にかけても湿った空気の影響で大気の不安定な状態が続きそうなんですね。で、特に1日日曜日から2日月曜日頃にかけて、この台風10号から変わる予想の熱帯低気圧周辺の高温多湿な空気がどっと流れ込む恐れがあります。そうなりますと今よりもさらに雨雲、雷雲が発達しやすくなることが予想されますので、局地的な激しい雨や落雷、突風に十分な注意が必要です。おっしゃる通り台風の直接的な影響とまた異なりまして、はい、雨風のピークこの時間気をつければということではないというのが特徴ですよね。このピークがなかなか、そうなんです、台風が近づくわけではないので、はい、ピークというのがなかなか予想しがたい状況ですけれども、はい、来週の初め頃、少なくとも、まあ、日曜日月曜日頃にかけては激しい雨、局地的にはその警報級の、すでに警報級の大雨になってますが、さらに警報の出るエリアが広がるということも考えられますし、落雷による被害なども想定されます。なるほど、日曜日月曜日にかけて関東地方注意が必要とのお話です。はい、日本気象協会戸田さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。続いてこの台風に関連する情報、ニュースデスク森田さんです。お願いします。はい、お伝えします。まずこの台風の影響による人的被害ですが、九州の7つの県ではこれまでに合わせて94人が怪我をしています。それからこの台風本体の発達した雨雲などの影響で台風から離れた場所で記録的な大雨が続いていて交通機関に影響が出ています。東海道新幹線は今日は三島駅と名古屋駅の間で計画運休となっています。で、運転を予定していた東京駅と三島駅の間は終日の運転見合わせということになりました。ですから東京名古屋間が運転見合わせです。で、名古屋駅と新大阪駅の間については運転を再開しています。で、一方明日も東海道新幹線は三島と名古屋の間で始発から終日運転を取りやめると発表しています。また山陽新幹線は広島駅と博多駅の間で終日運休となりました。九州新幹線も全線で終日運転を見合わせています。その他首都圏で運転を見合わせているのは東海道本線が小田原駅と熱海駅の間、伊東線が熱海と伊東の間、それから相模線は先ほど運転を再開いたしました。私鉄では京王電鉄が相模原線の京王多摩センターと橋本の間運転見合わせ、それから京王電鉄高尾線の北尾駅と高尾山口の間、そして小田急電鉄は小田原線が伊勢原駅と小田原駅の間で運転を見合わせています。小田急線、小田原線は
東海大学前と秦野駅の間で線路の盛り土の流出が確認されたということです。一方、空の便は全日空と日本航空で今日は九州の空港などを発着する一部の便で欠航が決まっています。今日は日本航空の287便、全日空の346便の欠航が決まっています。それから避難指示が出ている地域ですが、東京都では世田谷区、杉並区、府中市、小金井市、西東京市に避難指示が出されています。また神奈川県では川崎市の多摩区、高津区、麻生区、さらに神奈川県の厚木市、藤沢市、座間市にそれぞれ避難指示が出されています。土砂災害への警戒のためで、これらの地域にお住まいの方は身の安全を図り、危険な場所から避難するようにしてください。それから河川の情報ですが、神奈川県の鶴見川では警戒レベル3に相当する氾濫警戒情報が出されました。鶴見川では当分の間、避難氾濫水位付近の水位が続く見込みです。また東京都と埼玉県を流れる中川にはレベル2に相当する氾濫注意情報が出されています。氾濫注意水位から今後さらに上昇する見込みです。一方、埼玉県と東京都を流域とする入間川、小畔川に出されていた氾濫注意報は先ほど午後0時30分に解除されております。ただ引き続き十分な警戒注意をお願いいたします。ニュースデスク森田さんでした。この後も新しい情報が入り次第随時お伝えします。ラジオをともに安全にお過ごしください。以上、気象に関する情報でした。 FM 93.0 AM 1242日本放送です。中川家 The Radio Show。日本放送機の皆様、どうも、中川家の礼二でございます。強しです。今週も始まりました、中川家ザ・ラジオショー。今から3時30分までの生放送でございます。止まりますね、新幹線。いや、ほんまね。この間も停電で止まりましたからね。そう。すごい音するね、あれ。あ、止まるとき？おー。そうそうそう。で、電源切れて充電してた、うん、携帯ももう。あ、そう、充電できひんが停電、真っ暗になったでしょ、真っ暗になったで、急に暑くなるから怖いね。ダメですね、人間何にもできないですね、電気なかったら。なかった、ほんまに不安やわ。あれ10分ぐらいやね、そんなもんやったからね、この間先週10分ぐらいでね。よかった、そうそう、アイスクリーム食べといてよかったですわ。あ、先に アイスクリームとコーヒー。あ、コーヒー、先にね。アイスコーヒーかけるんですよ、アイスコーヒーをアイスクリームの上に。あ、ね、新幹線のやつね。あれかけ、あれかけると美味しいですよ。美味しいの、あれ。やってみてください。勧めてたけどね、コーヒーアイス。あ、あれうまいね。や、相変わらず硬い。あい、カッチカチでしたね。相変わらず。ドンキですよ、ドンキ。人あやめてしまうね、あれ。それちょっとね、うんうん、ちょっと5分ぐらい経ってからね、うん、溶けてきたらコーヒーかけるんですよ、アイスコーヒー。なるほど。かけて食べたらめちゃくちゃ美味しいですね。あれは新発見ですね。新発見や。いや、その二角章みたいな。新発見や。言ってあったけどね、そうだよ、言ってましたけどね。停電でね。いや、大変、もうだから大変ですよ。移動して出張とかする人とか、うん、我々も大阪の仕事なくてよかったですよね。いや、今週はね、まだなくてよかったです。もうこんな閉じ込められたらもうたまったもんじゃないですからね。そう。で、さあこれから乗ろうかいう時にもう見合わせますとか。だから、あの、常になんか食べ物入れとかなあかんね。あ、それは。カバンの中に。な。うん、おばちゃんなんかよう入れてるけど、やっぱりそれぐらいしとかなあかんって。そうですよ、危ないですからね。何入れとこうかな。こっからも。いや、だから、なんでしょう、ああいう、こう、スニッカーズ的な、カロリーメイトとか。腹持ちのやつね。なんか停電になったトイレも使用、ご使用できませんって言われたね。うん、あ、そうそう、あれね。うん、そうなってたけどね。うん、そうだからもう、いや、大変ですもん、喫煙所もないし。ないです。うん、まあ、閉じ込められたらね。いや、本当に苦痛です、2時間半が。あ、もう、あの、座れへんから、ね。座れへんし。かといって、こう、なんか、ネットフリックス携帯で見るとか、そういうこともできないですしね、別に。いや、でも、お気に入りの映画あったらね。いやいやいや。ダウンロードして。いや、もう、それよりは、タバコが吸いたいわ。この間も、あの、押してもうたもん。あそこ？あそこ。押し、なんか開くんちゃうかと思って。喫煙ルーム。喫煙ルーム。やっぱり閉まってましたね。だから、タバコに代用できるもんがないと。そうですね。フリスク一時やったけどね、僕もあかんかったね。いや、俺そんなやっても一緒ですね。
雨女の。2時間半、やっぱり、しょっちゅう出張してる人なんか退屈でしょうね。ああ、まあそう。食べる、言うても、まあアイスコーヒーと、この間コーヒーで、まあ 10分時間潰れたぐらいですからね。それでも10分だけやもんね。2時間半からね。なかなかつかないですね。つかないですね。まあ、わがままですね、人間の体って。いや、確かにそうですよね。そうですよね。ねえ、女も。今度リニアになったらな、はい、リニアの、いや、まあ、リニア乗る頃にはもう60過ぎてますからね。だいぶ過ぎてるようだって。そうですよね。うん、まあ、まあ、でももしかしたら移動せなあかん時あるかもしれんけど。なんかイライラしてますよね。新幹線の中もみんな人がね。まあ人、確かに。タバコ吸いたいんでしょうね、あれ。そうそうそう。ね、こないだね、うん、だから新幹線乗ってたね、うんうん、あるおばちゃんがね、うん、グリーン車乗ってたんですけど、はい、切符拝見みたいなの来るじゃないですか。ああ、一応ね。そこを座って、うん、てない人が座ってたら声かけるじゃないですか、うん、車掌さん、はい、こちらお席とお取りですかみたいな、うんうん、はいみたいなおばさん、うん、いや今急いで乗ったからさ、うん、ここ座ってんの、うん、あ切符拝見してよろしいですかってパッと切符拝見したら、うん、あこちら普通席でございますね、うん、みたいな、うんうん、えじゃあ座っちゃいけないのっていう、そうですねグリーン券が必要になってきますけど、あじゃあ私払うグリーン券払う、うん、いくら、うん、5000いくらになりますね、うん、そんなすんのそんなすんのさようでございますね、5000いくらになりますけども、それでなければ自由席になりますが、うん、もういいよ、わ急に何もう自分が悪いのに、いやもう嫌やわ、もう言うた怖いね俺の斜め前、うわもういいよじゃあ、うん、自由席行くよ、じゃあねあり、ね、車掌さんが大阪の人やってな、多分あの喋り、うん、口調がね、うん、ありがとうございます、すいません、うん、めちゃめちゃ大阪弁やんいやそれええやん、いやそれはええやんめちゃめちゃ大阪弁やんいやそこはええやん別に、そんなん怒ったあかんわ、自分が悪いねんで、そうそうそう、そんなとこで怒ってもしょうがないし、お怒れるとこなんか探してたやろな、うん、でそれがせやね、イラッときたやろな、イラッときたやな、で自分財布からはお金出そうとしててんけど、うん、5000いくらって聞いてパッて財布閉まってたわ、それ知らん人おんのかね、まだ、いやおると思うよ、まだグリーン券ないとあそこ座られへんからさ、うん、まあ立ちとそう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 、うん、ねえ、いやいや、すねながら缶中杯持って3号車の方を向かってました、うん、行ってたんや、重積素直に行きゃええのにな、そうやね、か素直に払うか素直に行くか、うん、あそうなんですか、すいません、うん、じゃあ重積行きますでええやん、ええやんね、でそれか払いますでええやん、うん、もういい、うわもうそんなやめてよ、もうなんて座れないのよいいじゃん空いてんだから、なんてそういうこと、そういうことじゃなくてもう怖いからやめて、ああいうこと言うの、あおばちゃんとかやっぱり年配の人多いんかな、そういうめちゃめちゃ大阪弁やんそれ面白いそのなんで自分もちょっと大阪弁になろうとしてんねんって何が腹立ったんかな、いろいろいますよね、だから僕、ね、あの新幹線乗るときまず周りを見るんですよね、うん、あなるほど、なんか変な人いますやんやっぱり、まあ、おるねたまに、たまに、ね、だからマナー守ってほしい、うん、まあ、一番厄介なのは宴会ね、はい、よう言われてるけど宴会ね、向かい合わせにしてそんな笑うことある新幹線乗る前に何が面白いことあったんやってその続きやもんな、その続きで入ってくんねん4人で、あーはーはーはー言うて俺さ夜やったらさなんとなく我慢しようかな思うけど、うん、朝の便でそんな俺やおるおるおる、テンション上がって、うん、旅先行くもんやからわー聞こえてきた、なんやその音朝からやめてくれよお前もう、おいそっち食べもあんのかよ、もう食うな何でもこっちはね朝やで、朝おい飲む人、ほいほいおいはいはいうるさい朝からごくごく京都に着く頃ってもうあれから昼飯の時間から、そうだっけ、うるさいなでかい声うわこいつは京都までおんねんやと思うねいやいろいろありますわねえ、ほんまに、だからこそタバコ吸って逃げたい時もあるんですけどね、そりゃそうね、いやほんまにちょっと復活してくれへんかね、お願いやから復活してくれへん、ね、くれへんかな、そう、それかも一日も早くリニアが通れば1時間で1時間、まあ、50分1時間かかれへん、50分名古屋止まるん、名古屋40分、名古屋止まる、え
な、じゃあ名古屋から大阪まで10分ってこと？そう。リニアやったら。すごいよ。だってあれ500キロぐらい出すんやから、もう。バーって。え、すごい。なんか食べれるんかな？ 500 キロで。いや、もう何も食べる、何も売れへんのちゃうから、もうそんな。1時間じゃ。うん。1時間弱やから。それやったらみんなそれ乗るやん。乗ります。飛行機、じゃあどうするん？いや、だから飛行機ちょっと減るんちゃう、やっぱり。なんだかんだ言うたって、そんな手続きもないからさ。いわ、1時間で着くの嬉しいな、うん、ほら、大阪、東京間がそれやから。もう。じゃあもう、うん、若手なんて行ってこいさせられて。まあまあ、もうそうですわ、そら。昔みたいに、うん、じゃあ東京泊まりです、大阪泊まりです、みたいにはなくなってしまうのかもしれないですよね。そう。もうないわ、そういうのね。いや、ただその速さ魅力的やな、1時間で。魅力的でしょ。これがなかなかね、まだ走れないんですよね。名古屋、新大阪10分そう。はあ、とりあえず名古屋までやね。で、そっから先の新大阪まだやね。だ、うん、有楽町から電車乗ってどこまで行くぐらいが10分、うん、10分やったら遅い遅い。あ、ま、もう電車のプロやったらもうすぐ。プロじゃない、プロじゃないね。俺はプロじゃないね。どこ10分ぐらい。上野、あ、上野か。山手線やった上野。もうその間に新大阪名古屋はついてます。到着しシュンシュンと。あら、まあ、もうそら、その頃には我々もいくつぐらいですか、うん、70ぐらい、早くて60代。半ば。60代半ば。はい。だからそれよりは遅れるんで、ほんまやったらあと7年ぐらいでできてる予定やってんで。乗ってみたいなぁ、うん。いや、乗って、まあ確かに乗ってみたい。体感すごいでしょうね。すごい。あの、山梨行ったら乗れますよ。山梨のあの実験所があるんで。そこでほんまに500キロって出して。やってるよ。それは何、予約がいるわけ？まあもちろん、ね。じゃあもういい。予約ぐらいしたいね。せっかちなんでね。この方は、うん、X ですね。かさねパンさん。はい。リニアって、うん、乗車料金もそれなりに高いんですかねって書いて。いや、これがね、そんな高ないの、予定では今んとこ。料金一緒？一緒じゃない。ちょっと1000円ぐらい、ちょっと高いぐらいかな。なんで高なんのよ、別に。いや、リニア。早なったら安なってるやん。あんだけの技術結集して1000円ぐらいだったら勘弁してよ。俺別に JR 東海の人間やないけども。安なるやろ、早なってんねんから。あ、グリーン車とか多分ないと思うね。うん。あ、グリーンないの？ないの、もう時間早いから。もうだから普通席で22かな。席かな。今んとこね。はい。こっから変わっていくんだけど、多分。え、で、どっか、東京駅から、うん、東京、ちゃう、品川の地下から出て、ほんで、あの、ずーっと。品川まで行かなかやん、ほんだ。もう一緒やん。行ってよ、行ってよ、行ってよ。いや、一緒ちゃうって。品川まで別にクリアええし。高速でいうところの、新東名を通る感じなのかな、うん。あ、それ、あ、追ってます。それです。東名と新東名。山ん中通るって感じ。山ん中さ。まあ、ほんならもう景色もそんな。ないないです。ほぼトンネル。ああ、うん。だから相模原通って、で、こう、山梨の方通って、岐阜の下の方通って、で、名古屋。こっちの東海道新幹線も、走ってんの、うん、もちろん走らす。それはもうバイパス代わりやね。まあだから、そのリニアに乗られへんかったし、まあ静岡の人もおるからね。静岡の人なんか、あの、新幹線乗らんとやっぱ移動できへんから。だから変わってくると思うねんで、今後、新幹線も。だから、飛行機の乗り降りがもっとスムーズに行けば、飛行機は、そうです。早く、言ってください。もっと早く行ける。うん。誰に言うたらええのか分かれへん、こればっかりは。本当にあの乗るまでの時間が待ってられない。待ってられない。で、我々せっかちなんで。はい。1時間前にはとりあえず行かなあかん。いや、なんか行かんと不満やんか。そうそうそう。なんか荷物のとこ並んでたら嫌やし。うん。保安検査場のとことかね。で、その時間通り絶対飛ばへんのはなんなのあれは。あれやっぱ向こうから、あの、来るときにこう、ちょっとこう、ね、気象のこう状況がなんかちょっとおかしかったらちょっと遅れたりとかで、だから、朝一番のやつとかその遅れることはないね。朝一番。ほんで、あと、うん、飛行機乗ってからの、あの、説明いらんわ。一応、まあ、安全上の。非常口がどうのこうのとか、書いてあるから、まあ、前にあの、はい、前のあの、紙に書いてるから、はい、いちいちいらんって、説明とか。説明してる間あったらもう飛んで。イライラすんね。国際線なんか乗られへんな、ほんな強さはもっと。国際線もっと時間が。2時間前から来てくる。うわやることあれへんか、2時間前にチェックに済ましたら。この方、メールで、うん、メールじゃない、メールです。うん、どっち、リニアができたらさん、はい、あ、じゃあ、ロシアンブルコさん。はい、
リニアができて大阪東京が1時間で行ける、うん、ようになったら、うん、レイジさんが扇風機を消しに行ったり、うん、家の戸締まりを確認するのに頻繁に帰れるようになるそうですねってわざわざリニア乗ってね、まあ、わざわざ新幹線乗って帰ったからね俺、うん、まあそうね、だからそういうことも別に苦じゃなくなるわね。なんか忘れましたで帰れるよね、うん、1時間あったら帰れるよ。でもそんな便数ないやろ。いやそこは分かれへんわ。まだそんな1時間おきにビンビン走らせたら危ないやろ。いやでもこれも全部あのコンピューターで制御するから別に運転さん、え、ほんな運転手おらんの？運転手さんいないです。多分一応は乗るかもしれんけど、リニアモーターカーは運転手いないの？いない。基本的全部あの機械というかシステムで、なんかうろうろする車掌さんもいないのかな。いやそれぐらい乗すんちゃうかな、やっぱり。そらやっぱりはあ、うん、そうそう。あとなんかもう駅のホームもなんかもう飛行機のあのタラップみたいな感じで、うん、こう普通のホームじゃないのよ、うん、なんかねこう扉ごとにこうなんか箱みたいなのがあって、そこがピシュッと伸びて、うん、でそこの箱から乗っていくみたいな、うん、なんかそのホームがね、うん、またちょっと一風変わってたりとかするし、うん、あとだからそれでもリニアでもやっぱり望みタイプと、まあちょっともういいです、もうそんなにそこまで別に小玉タイプ相模原とか、だから相模原の人とかすごいよ、すぐ来れるで都内に。ほんまに。え、相模原からすぐ来れるってどういうこと？だってリニア通るから。で、相模原。え、相模原止まんの？止まん。え？止ま、いや、止まるけど、それは小玉タイプのやつが止まるかもしれない。小玉タイプのリニアがあんの？いや、あるかもしれんという話。まだもう何にも決まってないおそらくね。だそうなると思う。かもしれない話はええ。かもしれない運転は大事やけど、かもしれない話はええわ。いや、じゃあ鉄道好きは好きやね。こうなったらどうするとか、うん、ああなったらどうするっていう、この回は鉄道好きの人。ほんさ、うん、こっから50年後ぐらいとかさ、うん、30分とか短縮してくんのかな。短縮してきてるやん、今まで新幹線で。新幹線してるね。うん、もう10分ぐらい。4時間が3時間半なり、3時間なり、2時間半なり。そうそうそう。今2時間20分ぐらいでね、早いやつやったら、望みやったら行くからね。そうやったらもう、最速30分とか出てくるんちゃう？ありえるね。時速600キロぐらい出して、うん。そう。だから名古屋まで20分とか。うわっ！あるかもしれんよ。ずっともう俺らもこの世におらんけど、多分。うん。で、大阪なんか40分とかね。でもバックトゥーザフューチャーみたいに車が空飛んでるみたいな。そこまでは、それ俺鉄道以外は空あんまり分かんない。いやいや鉄道がやで。鉄道が、うん、空、駅が空になってる。空というか空中というかそれはそこは、そこは違うの。そこまで話は面白くないの。面白くない。あらそうあ、それやったら飛行機飛んでるか、なんとかな。とにかくね、何でもスムーズになれば僕はそれでいいと思ってるんですよ。なるほどね。乗るまでとか。乗るまで。出てからとか。え、わあ、もうそれになったらもう絶対飛行機で海外なんかもうこれからありえへんね。あと病院？あ、病院。病院のスピードを上げてほしいな、リニアみたいに。病院だけは変わらんな。変わりませんね。結構やっぱりみんな待たされたりするでしょ。病院って予約してるにもかかわらず、予約しても1時間かかるからね。な、ね、何を待ってんねんこれっていう。ずっとね、はい、問診票書いて渡して待ち、うん、でその次中入るまで待ち、うん、で中入ってから入れると思いきや、きや、あ、中の中待ちいうのがあるから中の中町ね。もうだから我々せっかち人間は、うん、生きにくいですよね。息苦しくなると思うよ。よあな、まあ大丈夫、ホテルのチェックインとか待てる？言うて、名前言うてから。あ、待てない。カチカチカチ。もう名前ももうなんか、うん、あの、うん、ミミズみたいな名前やもん。もう書いてへんもん、自分の名前。シャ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 。だから、いつも泊まってるとか。中川礼二様でございます。はい、そうです、はい、そうです。ご予約されて、はい、そこに書けんですね。そこに書けば。じゃあ、こちらにお名前、住所、電話番号の方をお書きいただいて。名前だけでいいんじゃないですか、もう。あ、じゃあ、名前だけで。はい、はい、はい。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 中川礼二様でございます。はい、鍵鍵を手をもう、あんまあかんねんけどね、ほんまは。でも、いつも行ってるとこやから、こうやってやったら、ホテルこそさ、うん、あの、ピッピで行かれへんの？あ、もう、そうやね。携帯でね、一個でピッてやったりとかね。うん、ピッてやったらもう受付終了で、もうそのまま部屋上上がれるみたいな。上がれるな。そうそうそう、そう。俺も、あの、ホテル、あの、刺してるやん、フロントにボールペン。ボールペン。入ってすぐボールペンピョって取るから。あ、俺もやで。俺もうフロント行ったらボールペン取るから、さっき。
もう書くの分かってるから。で、まさかの iPad で手で書くっていうやつね、あるけどね、あれもあるけども。ホテルもそうね。なんでこんなせっかちになったんでしょうね。年々なってる？年々なって、ひどなってる。ああ、もうちょっと、ね。もうコンビニとかももう、うん、ちょうどお金、うん、買う。買う商品のお金をちょうど小銭出して、はいはいはい、だタバコ買うときなんかもう600円指手に持って、ほいでもう、はい、コンビニ入りますからね。なるほどね。ええ、あジャンともう600円置いて、やりたいね、もう早く早く。はい、うん、僕は一回コンビニ入ってもタバコぐらいやったら自分もどこにあるか分からへんから、初めてのコンビニとか。まず何番に俺のタバコがあるか見て。うん、なるほど。で、一周ぐるーっと回って143番って言ってます。な、取れるやんね。あの、店員の人は意外と分かれへんから、タバコ吸わへん人多いし。ね。143番、こちらでよろしかったですかが、もう待たれへん。待たれへん。なんとかしてくれへんかな。なんかもっと穏やかに産んでほしかったな。多分親のせいでしょうね、これ。まあ、親のせいやな。これはもう環境やわ。うちら家族なんてね、うん、4人でご飯食ってて、親父がもうさっき外出ますもんね。あれが当たり前やったからね。その家族、なんか食事を楽しむとか。うん、ない。だから未だにコース料理なんか絶対馴染まれへんねんて。コース料理はゆっくり食べたらうまいんやで。ほんで別に慌てる性格じゃなけりゃね。別に、あ、これ次何が出てくるのかなって待ちながらパンでもちぎって食うときゃええねんけど、俺もせっかちやからもうパンを全部平らげる。とりあえず。全部平らげて。平らげて。ちょっとお腹いっぱいになってメイン出てきたときにもういらんわぐらいの。メニューの説明聞ける？こちらはですね、はい、カッペリニと申しまして。ああ、そうですか。こちら、オリーブオイルとですね、パスタの方。あの、二人で食えんってちょうどどれがいいですかね。もう。聞けって。情緒を大事にせとか言われにはそこの辺の情緒はどうでもええねんな、俺ら。ほんまに。いや、だとほんま。僕はね、こういう接客とか、うん、まあ、いろんな、そういう乗り物とかでもそうですけどね。はい、うん、やっぱ吉野家はトップだと。早い、やっぱ一番早い。早い。一番。一分で出てくるもん。扉開いて、まず扉開けて、うん、ジーンって自動ドア開いて。あと難波の立ち食いうどん。あ、うん、もう金ぶっかってる時に作ってるからね。あの、もう、あの、券売機で。押してるとこ見てんねんな。中でじーってこっち。あれも怖いけどね。怖いけど。あそこそやね。南海、難波駅の南海そば。南海そば。俺たまに食べに行くんだけど、駅の中入って美味しいから、はい、食べに行ったら見てるもんね。見てる。その押してるとこ、押してるボタンを見てるよ。これ押しようなめ、はい、天ぷらそば一つよって言って、まあ、押すんか押せへんか、そうそう、押せんか押すか押せへんかとか、うん、天ぷらよー言って、うん、なんもうチャッチャー言ってるもんな。言ってる。なんもうドンって出てくるから。でカバンに横置いて食券渡そうか思ったら交換やもんね。交換、天ぷらそばあれぐらいのねスピードがあれば、僕は無理やな。もうだから、ほんま先の飛行機の話やんだけど、乗るときなんかなるべく自分の手荷物で行けるようにするもんね。そう、あの遠いとこ行くときとか荷物預けるとこも遅い。遅いよ。カチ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 。なもうペットリシール貼られて、ペットリシール、うん、でそっから行ってまた出てきて荷物出てくるの遅いとかね。遅い。まあそんなもあるからな、ほんまに。なるべくこう無駄をなくしてなくしてというね、うん、ことがいいと思うんですけどね。そうね。いや確かに、うん、だからあの電車の改札なんかも今すごいですよね。もうピーですもんね。そう、あれはね、うん、IC カード P やし。あれは、素晴らしいと思います、僕。あと、大阪になると、メトロ、大阪メトロ、顔認証もね、実験的にやってるから。もう顔通るだけで、あれ登録するもんね。あれ間に合う？まあ、いけんじゃあちゃんとそこの、なんか、iPad ぐらいの、なんか光当てるとかあんねんけど、そこに顔ピッて。コロナで、熱測るやつみたいな、ならへん？何の反応もせえへんみたいな。でパッて見たら34.6度ってもう死んでるやんけど、そんな体温出へん。いやちょっと、あ、多分誤作動出んのかな。顔認証ってどんだけの顔認証せなあかんねんちゅう話だね。そうや、いろんな顔おるからな。うん、ピーやってほらまたチャージしてへんやつもおるやんか。これピーってやってもうそこでガガガって詰まるやん。危ないね、あれ危ない、ね、危ない危ない、あれも確認しとかなあかんし、ね、せっかちには困るわ、本当に。行きにくいわ。美容室と美容室、うん、美容室もね、これね、美容室行きたくないってのあるでしょ。うん、あとめんどくさい、ね、お風呂入りたくない。はい、ある。うだうだしてるやん、いつまでもしてる、うん、家帰って。やっぱりね、あれね、うん、流れのこと気にしてると思うね。
どっかで流れのこと、うんうん、やっぱスムーズに入りたいっていう、もうお風呂なんかもう入ったらシャワー出といてほしいみたいな、うん、そういうのできへんのかな、なんかこう家でセットシャワーとか言ったらもう中でハァーって、あーあーなんだろう、入った時にもうすぐシャーっとできるやんか、ちょっと水からお湯になるまで待たなあかん時間あるな、短縮できるんちゃうかな、特に冬なんかね寒いしね、そうなると、いやもうそれかほんまに無理やり家の中に警備みたいなやつって帰ってきたらすぐはいプロです、もうすぐもうなんか誰かが誘導してくれるぐらいじゃないとねえ、なんか一回横になるやろ、なる、一回座ってもまったらあかん、座ってもたらもあかん、うん、だパンツと靴下と T シャツとスウェットを用意せなあかんやん、うん、お風呂入るってやつ、そうそうそう入る、はあ、そうそうそう、まあ、そういうのね、でなお服脱いだら洗濯かごいっぱいで、うん、おいってなるってなるし、難しい、お風呂ね、家の中でもあんもんな、家の中でもイライラがあるから、そういうのあんもんな、うん、もうレンチが待たれへんから俺はもうバンみたいな、もううろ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 して俺レンチの周り特にその間に何もやることないと余計長いよな、あのレンチの時間ってな、あとやっぱりカップヌードルの3分も待たれへんやろ、待たれ1分40秒ですほら、私やっぱり、うん、この間50秒ぐらいで開けてたわ、もう、あ、いけんねん、あれ、いけんねん、いけんねん、いけるいけるいける食べてる途中でもう3分になってるから、ちょうどよくなった、ちょうどよくなったいや、もうこの性格を直したい、しんどい、もう生きるのが、もう直らへんって54やろ、もう生きるのがしんどいもん、いや、確かにそれ、だからね、もし、まあまあまあ、タバコ吸う人間がどっか建物入ったら、どこに喫煙所があるやろとか、そこを探すのが、もうまずもう、さっきストレスでしょ、それが。うん、だタバコやめろって話やねんけどさ、そう、そこはやめへんねん、やめられへんからさ、そこはな、うん、あと何がスムーズにいってほしい、何がスムーズ、美容院やったでしょ、まあ、美容室ね、区役所、あ区役所な、3番行ってください、3番行ったら次5番行ってください、うん、5番行ったら次8番行ってくださいとか、そうあるな、免許証更新とかね、更新、あそうやね、あ更新ももっとスムーズにいってほしいね、うん、ほんま、でもそスムーズにいくようにできてきてますからね、この世の中は最近、まあまあそうだんだんそうなってんねんけど、無駄をなくして、まあ、カードを、はい、で全てピッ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 、ね、なるようにはなってんね、そのお会計の時はね、なるようにはなってますけども、で免許なんか言うてもね8時半からです、それで1番に行ったってもう並んでるやんか、もう自分よりせっかちな人がもう先並んで、先並んでます、もっとせっかちな人を押してくるからね、うん、後ろからなんかみんなああいうの早く終わらせたい、この間もコンビニでさ、うん、物買おう思ってさ、うん、テーブルあるやん、そこの、うん、レジんとこあるある、うん、で横からバーンって置いてくる、そんな女まだ、うん、横からドーンって置いてくる人おんねん、そこに、商品、まあ、置くのはええやろみたいな、ああ別にね、別に、うん、先順番は待っとんねんからみたいな、人もおるよ、もっとせっかちな人、後ろからボンって商品置いてくる人、俺らより上やね、それは俺らより上の人おる、で飛行機でも後ろから押してくる人おるからね、ああおるね、結局タラップ降りてバス乗らなあかんねんから急いだってしょうがないのに後ろからグンと押す人おんのよそれはまさしく俺やね、うん、鳥取から帰ってくるやつとか絶対バスやからね、バスやねんでバス乗る、バスなんか、ねえ、早よ乗ったら余計遅いね、待たなあかんねんから、どうせ。俺出んの一番最後やもん、バス。そうやねん、結局、そうやろ。そうなんねんから。めっちゃ早い人おらへん、飛行機降りて。歩いてる。歩いてんの歩いてんの。走ってんのか言うぐらい、もうぶわーって。そんな急いでんやろ、みたいな、ね。なんかすぐそこを抜け出したいみたいな、ね。飛行機好きじゃない人はそういう人も多いからね。なかなかまあ。でもその、せっかちな性格でよく野球見てられるね。うん、そこは見れない。早投げろやって思わへん？いや、思うねんけど、その、この投げるまでに何を投げんのかなとか、キャッチャーとのサインの交換とか、ほんで、その間にバッターがどういうふうなことを考えてんのかなって見んのは見れんねん、そこは。で、バーンって、バッター見るときあれ、打たんと。あ、見る、うん。なんで打たへんねん。あれ、サインから待て、待て、サイン、ベンチから待てのサインが出てたりとか、でチラッチャ見てるやろ、サードの方、バッターって、こう、チャッチャって見てるやん。うん、うん。で、その、うん、やっぱり、まあは、楽しいね。あれがだから短縮されると多分野球俺見えへんようになると思う。だからピッチングマシーンでええんちゃうの、うん、ピッチャーなしで。おもろない。で、投げる人、投げる人っていうかこう、ボールを上に掲げて。そう。で、マシン中入れて。マシン中入れて、それでええんちゃう。ガチャンで。
ほんならもうもっと早く野球終わんのになと思って。でもね、石橋貴明さんがやってるもんね、生姜とそれでピッチングマシン。ああ、ピッチングマシンでね、うん、でもあれでも十分盛り上がってるもんね。そうや、あれ十分やで、あれであれボタン押してね、カーブとかスライダーとか、うん、機械で変えれるわけやから、ね、ピッチャー育てるいうことはもうこれからなくなってくる、なくなってくる、そうなるとね、なんかね、いやー困りますわ、せっかちはね、もう俺らよりせっかちの人って聞いてみたいね。どんな、あ、どんなせっかちおるんやろう、うん、やってんのかとかね。絶対おるはずやね。お風呂はもうあのお風呂が沸きましたの前に入るタイプでしょ。入ってます、入ってます。そんなことよりももっと早い人いるんでしょうか、うん、これ聞いてる人。いや、ほんまや、うん、もっと僕こんなせっかちですよ。俺左手でシャンプー頭洗って右手でボディウォッシュで体こねて何してんねん何してんねんそれどっちがどっちも分からんようなんだけど。ウェーって。え、俺もうシャンプーで終わるときあるよ。え、シャンプーの泡で体洗う。いや、それ反則やわ、それは。それはあかんわ。一応体はちゃんと、そら、ボディーソープみたいなのでやってほしいわ。それはもう、あれ、もう資格なしですよ、それは。もうせっかちグランプリの。ガチャって入ったときにシャンプーのポンポンしてるよ。ピャッピャッ。いや、まだ濡れてないやろ、まあ、濡れてない。で、手のひらに置きながらシャワーバー出して。まあ、それはやる、やるな。やるな、それ。よいしょ。うん。やるな。だから俺子供風呂入れるのとか早いもん、もう。子供なんか簡単に。子供なんかもう、うん、あれよ、うん、シャンプーとかそんな使えへんよ。え、嘘、ほんま。使わんかった。お湯だけ、シャワー。で、目つぶれ、耳塞げって言って、ブーっと上からかけてたよ。まだ2歳ぐらいの時。あ、そうなんや、うん。もうそれでいいって。お尻だけチュッチュッて洗って。あ、小さい時やね。あんまりね、洗ってあかんのよ。あ、子供の肌って敏感やから。なるほど。ええ、やっぱ4、5歳ぐらいになってくるとね、外で遊んだりとか。いろんなもん持って帰ってきよるから、やっぱそこは、ね。ちっちゃい時はね、いらんのよ、もう。いらんね。湯船パンってつけて。あ、チャポンってね。チャポンってつけて、パッと出せば、もうせいでいいんですよ。いや、せっかち困るわ、しんどいわ。困りますね、ほんまに。はい、まあ、これは治らへんとは思いますけども、うん、なんとか、まあ、我慢するとかしてね。はい。これから頑張っていきたいと思います。それでは2時間30分生放送、スタートです。This program is specially designed to make you laugh shamelessly in the middle of the day.We've got a very special person hosting the show today. Well, without further ado, let's dive into it. Are you ready? The Radio Show! どうもこんにちは、ザ・ラジオショー金曜日、中川家の0時です。つーせっす。さあ、このザ・ラジオショー、笑いをテーマに午後1時から3時30分まで2時間30分の生放送。月曜日から木曜日はナイツと曜日代わりのパートナー、土曜日はサンドイッチマン、そして金曜日は我々中川家と、パートナーはこの方でございます。日本放送東島入りです。よろしくお願いします。東島さんなんか穏やかなイメージなんですけど、ね、あ、遅いですね、私は。そうですね、ただ心配性っていうのはあるので、うんうん、それがこう合わさってちょうどよ人並みになってますけど。人並みになってます。ナイツさんのラジオショー、うん、今週ゲストで、この火曜日ね、はいはい、呼ばれる前にスタジオに入られてました。もう待ってられない。でもそうです、ね、でもそうですどういうことなんでしょう。なんかね、さっき強さん入ってるね。入りましたもん。俺助かりました。さっき入ってくれて助かるわって、ね、もうどうせね、2、3分の話やそうなんですよねって思ってパーッとね、そうそう、さっき入ったり、だからラジオも1分前に来ていいですかって僕いつも、ね、あ、そう言うてたよね。そうでした、そうでした。 でそれやったのに次の週もう2人とも忘れて普通に来るというそうなんですよ。そういうのね。そうなんですよね。だ、来週はほんまに1回ね、それやってもいいですか、本当に。いいって言ってくれて、うん、いいですよ。1分前来ますよ。はい、1分前来て大丈夫です。そう、それをね、お二人が覚えていらっしゃれば。そうだ、1時からでしょ。だから12時57分ぐらいに来ていいですか。行って言ってる。はい、うん、で家を11時半出ますよ、うん、それは好きに。え、11時半に出る、うん、家を11時半に出る。あ、違う12時半。あ、それはあかん。あの、こぼれる時間が。あかん。だから12時20分ぐらいに家出て、20分ぐらいに家出て、うん、調節がね、どこかで、うん、そうやね。多分そうやって考えてるだけで、またそれがストレスになるかもしれないそうですね。そういつものね感じで行った方がいいのかもしれませんはい。さて、金曜日はリスナーの皆さんにメールで参加していただきます。今日のメールテーマこちら。
子供の頃夢中だった大集合と題しまして、二時代前半にはお笑いコンビ鉄アンドトモさん、二時代後半にはサンシャイン池崎さんが生登場、ネタも披露してくださいます。はい、はい、中川家ザラジオショー、東京有楽町の日本放送からこの後3時30分まで生放送です。俺のいいところってどこ？ないんかい！中古車ならガリバーがいいところをすぐに見つけてくれますよ。車種、年式、走行距離でおおよその値段がわかります。 0120-66-4747 66-4747 車売るならガリバー。男のメンツが立ち往生？いや、そうではなく、男のメンツが立ち尽くす？新宿の赤ひげ薬局に行けば男のメンツが立つ。そういうことね。赤ひげ薬局来てね。キャッシング、カードローンの過払い金は中央事務所で返金手続き。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。過払い金とはカードご利用時に払いすぎた利息のことで、手続きをすると取り戻せます。皆さん過払い金誤解していませんか？クレジットカードに過払い金はない。利用が少額だと過払い金は出ない。それ誤解です。過払い金が少ないと手続き費用の方が高くなる。それも誤解です。家族や職場に知られる。必ず信用情報に影響する。全部誤解です。実は皆さんに身近なクレジットカードにも過払い金が発生していました。現在、お手元にカードや書類がなくても手続きできます。まずはあなたのクレジットカードから現金がいくら戻るのかご確認ください。過払い金の無料確認ダイヤルは 0120-10-10-10-10-10-10。 松任谷由実です。開局70周年、笑顔になあれ、日本放送。時刻は1時44分になりました。日本放送交通情報です。日本道路交通情報センターの丹羽さん、お願いします。はい、大雨の影響で通行止めになっているところをお伝えします。中央道の上りは上野原インターと八王子インターの間、下りは八王子インターと八王子ジャンクションの間が通行止めです。このほか圏央道は圏央厚木インターと狭山日高インターの間、桶川北本インターと桶川加納インターの間、小田原厚木道路は厚木西インターと小田原西インターの間、新東名高速道路は伊勢原ジャンクションと新秦野インターの間と、新静岡インターと島田金谷インターの間、東名高速道路は清水インターと焼津インターの間がいずれも大雨の影響で両方向とも通行止めになっています。日本道路交通情報センターの丹羽でした。丹羽さん、ありがとうございました。次の日本放送交通情報は2時25分ごろお届けします。アポロステーションプレゼンツ、日本放送ショーアップナイター、今日夕方5時50分。ちゃんなんちゃんの内村照良、一人でオールナイトニッポンゴールドをやります。レギュラーでオールナイトニッポンを担当していた頃から30年、60歳を迎えて一人で2時間喋ります。内村照良のオールナイトニッポンゴールド、放送は今日夜10時から。今週はラジオ CM を作ろうのコーナーはお休みとさせていただきます。せっかちと言いながら長々喋ってしまいました。申し訳ございません。生放送ですから、はい、引き続きアイディアは ngk@1242.com でお待ちしています。中央事務所よりクレジットカードをご利用した経験のある皆様へ、クレジットカードのリボ払いにも過払い金があることをご存知ですか？なぜならキャッシングのリボ払いのお支払い時に利息を払いすぎているからです。有名なあのスーパーやデパート、ネット通販のカードも対象です。現在、リボ払い経験のある方々に現金が返金されています。まずはあなたに現金がいくら戻るか、無料でご確認ください。
周りに知られることもないし、しつこい営業電話もありません。お電話は0120-10-10-10-10-10-10。代表は法務大臣認定司法書士の田中修平。ここでニッピコラーゲン化粧品からニッピコラーゲン100のフィッシュタイプをご紹介します。今日ご紹介するのは、これまでお客様から多くのご要望をいただいていた魚由来のニッピコラーゲン100です。ニッピのコラーゲンは低温で時間をかけて抽出し、高い技術で生成することで無味無臭を実現しました。その上、体にも嬉しい脂質 0g になっています。もちろんサラサラの粉末状なので、お茶やコーヒーにさっと溶かすだけ。しかも味も匂いも気にならないから飲みやすく、毎日無理なく続けられます。私も使ってみたんですが、お味噌汁やヨーグルトに入れたり、意外なところではご飯を炊くときに入れてもいいんですよ。ご飯にツヤも出るんです。このニッピコラーゲン100フィッシュタイプ、今日は1袋 100g、およそ20日分のお試し商品、通常価格税込み2121円相当を初回限定税込み999円でお届けします。送料はニッピコラーゲン化粧品が負担いたします。ただし、お一人様1点1回限りです。お問い合わせは通話料無料の0120-587-444、587-444、ニッピコラーゲン化粧品まで。お試し商品をお求めの際、およそ2ヶ月分の商品を初回特別価格、税込み5998円、2回目以降、税込み6998円で購入できるお得な定期コースをご案内させていただく場合がございます。定期コースも送料はニッピコラーゲン化粧品が負担いたします。定期コースの解約は次回お届け予定の1週間前まで受けたまわります。お届け返品などについてもお電話で0120-587-444、 587-444、 ニッピコラーゲン100フィッシュタイプ、今すぐお電話を。おかげさまで開局70周年、笑顔になれ日本放送、中川家ザ・ラジオショー。続いてはハロー神奈川、神奈川県の情報をお伝えします。日本放送横浜支局、横浜のスタジオから田中久恵がお伝えしました。田中さん、ありがとうございました。優れた滋養強壮効果があるエゾウコギ、体内のエネルギー作りを助けるオキソアミジン、疲れた体にダブル生薬が効く。ネバーギブアップ、キューピーコアアルファドリンク、指定医薬部外品です。時刻は1時51分です。日本放送ニュースです。ニュースデスク、森田さん、お願いします。はい、お伝えします。台風です。気象庁によりますと、台風10号は今日午後1時には山口県柳井市付近にあって、1時間におよそ15キロの速さで北東へ進んでいるとみられます。台風はあさってにかけて西日本を東へ進む見込みです。台風の動きが遅いため、西日本や東日本では総雨量が多くなるところがある見込みです。さらに明日にかけて四国、近畿、東海では線状降水帯が発生して大雨災害発生の危険度が急激に高まる可能性があります。で、この台風の影響で九州の7つの県ではこれまでに合わせて94人がけがをしました。また福岡県築上町では今朝男性の遺体が見つかりました。昨夜近くでは川の様子を見に行った80代の男性が行方不明になっていて、警察が身元の確認を進めています。鹿児島港でもおととい、北九州市の60代の男性が船から海に落ちて行方不明になっていて、警察は昨日見つかった遺体が男性の可能性があるとみて身元の確認を急いでいます。さらに佐賀県鹿島市の神社の参道では昨日80代の男性が倒れているのが見つかり、死亡が確認されました。
警察は強風で転倒した可能性もあるとみて調べています。一方、ライフラインの状況について松村防災担当大臣の閣議後の記者会見です。九州地方等で約12万8000戸の停電及び断水通信障害が報告されておりまして、関係機関が早急な復旧に向けて取り組んでいるところであります。台風本体の発達した雨雲などの影響で台風から離れた場所でも記録的な大雨が続いています。現在避難指示が出ている首都圏の自治体は、東京都では世田谷区、杉並区、府中市、小金井市、西東京市、さらに三鷹市です。神奈川県では川崎市の多摩区、高津区、麻生区、さらに厚木市、藤沢市、座間市、綾瀬市にも避難指示が出されています。そして午後1時過ぎには埼玉県入間市にも避難指示が出されました。土砂災害への警戒のためで、これらの地域にお住まいの方は身の安全を図り、危険な場所から避難してください。交通機関の影響です。東海道新幹線は今日、東京駅と名古屋駅の間で終日運転を見合わせます。明日も三島と名古屋の間で始発から終日運転を取りやめます。山陽新幹線は広島駅と博多駅の間で終日運休となります。また九州新幹線も全線で今日は終日運転を見合わせます。その他、首都圏で運転を見合わせているのは JR 東海道本線の小田原駅と熱海駅の間、伊東線の熱海駅と伊東駅の間、京王電鉄は相模原線の京王多摩センターと橋本の間、高尾線の北野と高尾山口の間、さらに小田急電鉄は小田原線が伊勢原駅と小田原駅の間で運転見合わせとなっています。空の便は全日空の287便、全日空の346便、日本航空の287便の欠航が今日国内線で決まっています。ところで、浜松市の中野雄介市長が会合で挨拶した際、台風10号の接近に触れ、台風が近づくとなぜか高揚すると発言し、その後発言を撤回したことが分かりました。中野市長はおととい、闘病生活から復帰する予定の静岡県議会議員の会合に出席し、これからの先生の活躍に対する期待感、台風が近づくとなぜか高揚する、それがごちゃ混ぜになっているなどと述べました。当時、浜松市は土砂災害の恐れがあるとして、およそ12万世帯への避難指示を出していました。昨日の記者会見で中野市長は、表現が不適切だった、市民感情からかけ離れた発言だったと謝罪して、この発言を撤回しました。この時間のニュースは以上です。森田さんでした。ありがとうございました。アツラジ、いつでもみんなのプロ野球、日本放送ショーアップナイター。今日はアポロステーションの井出光光さん、ベンリッチ、高リッチ、オープンハウス、他の提供でプロ野球の熱戦を試合終了まで完全実況生中継します。日本放送ショーアップナイターは今日夕方5時50分から。さあ、それではテーマメールいきたいと思います。テーマ、子供の頃夢中だった話です。この方49歳の方ですね。真っ赤山さん、蓮田市の方、子供の頃夢中だったのはダンゴムシです。毎日のようにダンゴムシを取ってきて母に見せていたら、母に怒られてしまい、家の中に入れてくれない日もありました。ダンゴムシね、ポケットに入れて帰ってきてたな、子供が、はい、やるんやな、それな。いっぱい入ってんね、ポケットにダンゴムシが。それは気持ち悪いね、大人になってからね。東島さんもそんな感じ。虫は触れました。はい、触れましたね。今どうですか。エリと遊ぶにはダンゴムシを持ってこないといけないっていう理由あったみたいで、ルールが。あら、それぐらい。家にいっぱい持ってきてくれてましたね、友達が。ね、もう今見たらもう、ね、はい、ってなる。ダンゴムシはいけますね、今。あ、いける。あ、はい、俺もダンゴムシは触れる。あ、そうなんや。はい、ゴキブリは絶対無理やね。ゴキブリ。子供の時触れた、ゴキブリ。触らね。触るんやね。なんかずっと触れてない、ね。いいですね。なんかこういう虫ね、こういうの夢中になるわね。懐かしい。はい、この方東京都キラさん。子供の頃夢中だったのはピンクレディの振り付けを完コピすることです。仲のいい友達と歌いながら練習していたら、あの頃はビデオもなく、歌番組をくまなく見て覚えていきました。その観察力と記憶力、そして集中力は今はもうどこにもありません。中川家のお二人より少しだけお姉さんです。お
雑誌に踊るあれが載ってましたよ、何コマもバーって振り付けが振り付け、なるほど、ありましたありました。そういうの我々もギリギリかな、ピンクレディーは。そうね、低学年ぐらいだから、僕ら小学校の女の子が踊ってたかな、体育の時間とかにね。そうや、みんなだから完璧に踊れたりとかしてたもんね、だからビデオがないから、うん、焼き付けなあかんから、ね、記憶力えげつないんですよ集中してみないとですよ ね、 今日のメッセージテーマは子どもの頃夢中だった話です、うん、この後もメッセージお待ちしています。俺は今までいろいろなカニと戦ってきた。そんな俺が新たな戦いを挑むカニは長谷園のカニ玉。こいつはすごい、卵3つでこんなにうまい。俺とカニとの終わりなき戦いはまだまだ続きそうだ。長谷園の万豆腐カニ玉。中古車の経由決算セール開催中。新車並みの延長保証が選べて買ってからも安心。中古車買うなら経由。ベリーベスト法律事務所より B 型肝炎の方へお知らせです。小学校で注射を受けた方は最大3600万円の給付の可能性があります。あなたも給付の対象かご確認を。0120-70-7000番、70-7000番、第一東京弁護士会所属ベリーベスト弁護士法人。山、斜面地を売るなら TR コーポレーション。管理が大変で困った土地を売るなら TR コーポレーション。不動産売るならTR コーポレーション。横浜で開発、造成20年の信頼と実績。卓量建設グループ。TR コーポレーション。で、今すぐ検索。こんにちは、有働由美子です。今日のうどラジは、ゲストに俳優の石田ゆり子さんをお迎えします。そして、パリから生中継もいたします。有働由美子が2時をお知らせします。Of me.